仮免試験が終わり、寮に帰ったその日の夜、僕はかっちゃんに呼び出された。個性の話。ずっと気色悪かったんだよ。無個性で出来損ないのはずのてめえが、どういうわけだか遊泳合格して個性発言しててよ。てめえ前に言ってたよな、自分の個性は人から授かったものって。オールマイトからもらったんだろ、その力。個性の話と言われた時、何のことかはもう分かってた。言いつけを守らなかった報いだった。聞いて、どうするの？てめえも俺もオールマイトに憧れた。ずっと石ころだと思ってたやつが、知らん間に憧れた人間に認められて。だからよ、戦え、ここで今。え、待てよ、なんでそうなるの？てめえの何がオールマイトにそこまでさせたのか確かめさせろ。来いや！マジでか、かっちゃん。ファイナルラウンド、レディークラッシュ。てめえの憧れの方が正しいってんだな。じゃあ俺の憧れは間違ってたのかよ。間違ってるわけないじゃないか。この憧れが間違ってるなんて誰も。待ってってば。切り込む。余裕で、たぶんいつも後ろにいやがったのに。どんだけぶったたいてもいつも背中に張り付いてやがったのに。かわせるな。そざこのてめえが力をつけてオールマイトに認められて強くなってんのに。なんで俺はここから。全員合わせる。僕の形を。足を使え。もう噛んのか。今度こそ。ずっと強くていけるか。キックするね。逃げしねえ。沈んだら上がるわ。そりゃ思いっきり正しい技で。余裕がないんだ、勝つために足を残した。終わらない。逆境は倒れ倒れろ。何をやってんだ。やるわ。ドヘッド。KO。これは間違ってたのかよ。ウィン。いいぞ。コツ掴んできてる。ニューストーリー。なんで俺はオールマイトを終わらせしまってんだ。俺が強くてヴィランにさらわれなんかしなぎゃあんなことになってなかった。どうすりゃいいかわかんねえんだよ。ずっと抱え込んで、僕なんかよりずっと悩んでたんだ、考えてたんだ。この戦いに意味なんてないかもしれない。それでも僕はやらなきゃ。かっちゃんの気持ちを今受けられるのは僕しかいないんだから。やるなら全力だ。何もねえ野郎だったくせに俯瞰したような目で見てきやがって。その態度が目障りなんだよ。僕にないものをたくさん持ってた君はオールマイトより身近なすごい人だったんだ。だからずっと君を追いかけていたんだ。勝利の権限、悪いけど君に勝ちたい。
僕を選んでくれたオールマイトに応えるために。負けるか。俺の勝ちだ。オールマイトの力、そんな力を持ってもてめえのもんにしても、なんで負けとんだ。